次は鉄道博物館。鉄道博物館でございます。降り口は左側です。ドアが開くと手を飛ぶと引き込まれることがありますのでご注意ください。お年寄りや体の不自由な方に席を譲りましょう。優先席は最後部車両にございます。電車は急ブレーキをかける場合があります。つり革や手すりにおつかまりください。ちょっと待って。並んで乗せてもらったけど。シャトルではないんだよな。もういいね。ちょっと待ってて、降りるよ。だから、降りてね。でも降りるよ。